亡逆の嵐は突然消滅した。曹操、花公園らの攻勢を受け洛陽を追われた董卓。彼は新たな都長安で呂布の裏切りに遭い誅殺された。天下は一時平穏を取り戻すが、支配者を失い再び揺れ動く。世をまとめる英雄はいずこにありや。東軍の大使となった曹操も未だ軍友の一人に過ぎなかった。そんな中、黄巾の残党が各地で息を吹き返す。ついには青州から流れた黄巾兵が遠州の志士を殺害するに至る。董卓との戦で名を挙げた曹操は要請を受け遠州に向かった。てめえら、ここは俺らの縄張りだ。何してやがる。虎狩りだ。おいおい、何追っかけられてんだ。てめえ、わしがケツしてやる。あいつらだ。いいか、必ず痛みつけろよ。てけ、一般の恩があるとはいえ守りがいのねえやつら。面白い旦那だ。敵は黄巾の残党、名だたる将はおりません。ですが兵の数、その盛況さ、侮りがたいか。虎狩りに出ていたら虎以上の大物に会ったわ。モード、お前の守役にどうだ。腕と心意気は保証する。よかろう、わしの親衛隊とする。わしをいきなり親衛隊に。いいんですか。うん、花崗屯の推挙に間違いはあるまい。弱者の大将だ。そういう時は器ができるって言うんだよ。殿のお守りは大変だぜ。ま、頑張ってくれや。天意、猛徳は任せたぞ。黄巾の残党を倒しに行こう。金下手なシャレはやめなシャレ。古老館でもないのに寒いな。董卓が倒れても天下は乱れたまま。曹操様がどうにかしてくれるのかね。曹操様がこの乱を平定すれば天下が近づく。あの方は軍友の一人じゃもったいねえ。曹仁様は曹操様の親戚だ。名前でわかるって。ま、一応な。花崗屯様と花崗園様はいとこなんだ。兄弟みたいに仲がいいけどな。追い詰められたネズミは時として。お前も敵が民兵だからといって侮るなよ。
前が新しい親衛隊か。せいぜい励むのだな。武器屋には寄ってみたか？金があればいろいろ試してみるのもいいぞ。花光園様もお前に期待しているようだぞ。親衛隊として立派に責務を果たせよ。お前が花光豚殿の見込んだ男か。なるほど、強そうな面構えだ。ようこそいらっしゃいました。演習にはとんでもない大男がいるとか。お前といい勝負なんじゃないか。行くぞ天員、わしを守ってみせよ。へい隊長。じゃねえ殿。わしが敵を引きつける。お主も来るがいい。様のことは任せたぜ。みんな親衛隊さんよ。手柄が欲しくば協力して戦え。一致団結すれば狙えるぞ。囲まれたようだな。天意、お主の武勇を見せてもらおうか。確保しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。と呼ぶにふさわしい戦場よ。悔しい。ここは引かれば。やはり動いてきたな。これで花光豚たちも動きやすくなろう。何が奴らを駆り立てている。Come on!
上がりだぜ。見事な剛力よ。インシエの豪傑アクライが蘇ったかのようだ。アクライですかい。見事だアクライ。インシエ闘士我が兵にも乗り移ったわ。進め！飛ばせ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 ！飛ば
の大将か。やっちまえ。あぶり。殿、無茶しないでください。お主が強いゆえつい無理をしたくなる。冗談はよしてください。貴様らはなぜ戦う。亡き聴覚のためか、官室打倒のためか。生きてくためにここに来たんじゃ。あれ果てた大地じゃ暮らせねえ。お前にわしらの気持ちがわかるもんか。やめるだよ。おめえらが苦しいのはわかるだども、人の畑を取ったら今度は取られた人が苦しむだけだぞ。おめえなるほど、答えは単純であったわ。この乱はあるべき場所にあるべき者がおらぬゆえか。黄金の残党よ、そして虎のごとき大男よ、わしと共に来い。望みを叶えてやろう。